今回はコートホテル水戸の風景です。コートホテル水戸は茨城県水戸市城南2丁目にある11階建てビジネスホテルです。水戸駅南口から徒歩6分ほどです。ロビーにはウェルカムコーヒー、紅茶のサービスがあります。また電動アシスト自転車を含むレンタサイクルもあります。フロントは1階、2階から11階までは客室です。なお館内のデニーズ閉店のため朝食提供は未定となっています。ホテルの詳細は以下の通りです。ただし、個人調べのため、正確にはホテルにお問い合わせください。駐車場は、立体駐車場または平場駐車場があります。ホテルに確認お願いします。エレベーターは2機です。自販機は1階と8階に、製氷機は8階にあります。電子レンジは2階以上の各階にあります。コインランドリーは2階に2台あります。客室のテレビサイズは32型で BS 視聴はできます。エアコンは冷暖の切り替えができませんが、風量は調節できます。机のサイズは幅 149cm、 奥行き 46cm です。コンセントは机の奥の壁に2箇所あります。冷蔵庫は冷凍庫がついていないタイプです。インターネットは無線 Wi-Fi および有線 LAN ポートがあります。シングルベッドのサイズは幅 120cm、 長さ 195cm です。ユニットバスは長方形で、広い部分のサイズは縦 97cm、 横 51cm、 深さ 46cm です。ホテルの周辺にコンビニは数店舗、飲食店も数店舗あります。なお、スーパーマーケットは見当たりませんでした。夜間、外の音は静かで、それほど気になりませんでした。コートホテル水戸の風景はいかがだったでしょうか。少しでも皆様のお役に立てたなら幸いです。